はい、それでは一つレトロなマジックをお見せしましょう。こちらはアクリルのパイプです。こちらへこちらの黄色のハンカチをまず1枚、よろしいですか。こんな形で通します。そこへ赤いハンカチ2枚ぐらい、まず1枚目こちらの方へ、はい、そして反対側こちらの方へももう1枚の赤いハンカチ、パイプの中へ差し込みます。こういった形ですね。シェイクします。そしてスナップをしますと、よく見ててください。いつの間にか3つのハンカチーフつながってしまいます。これがレトロのマジックです。いかがでしたか。